酒の胸が特にたまらないよ。な、何言ってるのよ。いや、そうじゃなく、なんです、なんですか皆さん、膨らみかけの胸の何が悪いのよ。だけど、あんたもまた温泉掘りに行かせますよ。シン、緊急事態、期限メーターが。分かってます、今小鳥を。違う、そっちじゃない。よし。で、ヨシノンが流れるプールに流されて慌ててしまったと。ごめんなさい、面目ない、私がついていながら。大事にならなかったんだし、気に病むことはないわ。全部指導の責任よ。おい。よし、これでいいだろう。いやー、ありがとう指導くん。ヨシノン壮絶な冒険をしてしまったよ。ごめんね、ヨシノン。大丈夫大丈夫、結果オーライよ。よし、ヨシノ、続きを遊ぶぞ。あ、はい。ねえシド、さっきの話だけど。さっきの？どこが可愛いかってやつ。あれってフラコシナスの指示だったの？え、いや、それは…シン、いくら相手が小鳥だと言っても、デート中にしらけることを言うものではないよ。理屈と感情は別なんだ。本心だよ。ふーん、そうなんだ。小鳥？